さて、戦国時代のサバイバル街作りゲームにダークソウル要素が追加されたということで、今回は戦国ダイナスティの紹介を行います。こちら物資を集めて家を建て、仲間を集い国を作るサバイバルと街作り運営が融合した作品です。同じパブリッシャーのメディバルダイナスティという作品が大ヒットしており、そのゲームの日本版が今回の戦国ダイナスティです。戦国時代の貧しい村の集落作成から始まります。で、町作り系は上から見下ろし型のものが多いのですが、この作品は自ら資源採取や戦闘も可能っていうのが特徴です。オープンワールドの広い世界を探索し、そこらにいる NPC を勧誘して町を拡張していきます。で、建築は細かい壁一つ一つを建てるタイプではなく、建造物を丸ごと一気に作ります。建てたい場所を予約し、物資を集めた状態で木槌で叩くと、どんどん建物が出来上がっていきます。で、町の人に仕事を割り当てることで物資を定期的に供給してくれます。ここら辺はよくある町運営ゲームと一緒です。で、最終的には超でかい国を作る形となります。オープンワールドなので思うがままです。そんな戦国ダイナスティがこの度生きがい大型アップデートを行いました。なんと戦闘システムをソウルライク、ダークソウル系にすることを目指した内容になっています。まだ完成しておらず、今回は基礎的な部分だけでも公開したとのことですが、これによりゲームの面白さが爆上げしたわけです。ロックターゲットが可能になり、ハリー、ドッジ、体感システムも用意されました。 AI も改善され、あたかも赤道みたいな敵とのじりじりとしたせめぎ合いが可能になっています。もう戦国時代の戦いとして臨場感あふれる内容です。で、倒せば装備品など奪えるので、ハクスラゲーのような感触も得られます。で、今のところ槍、刀、短刀を用い、相手が人間の時のみダークソウル系の戦闘になります。その他生きがいアップデートでは、新たな4つのスキルツリーが用意されました。熟練度システムみたいになっているので、それぞれのスキルに応じた行動を取ることでどんどんレベルが上がっていきます。例えば建築をすれば建築用のスキルが上がるし、倒さずとも敵を切りつければ戦闘用のスキルが上がります。あとは町運営要素も大幅に改善されています。村人への仕事の割り振りがしやすくなったり、貯めた資源にアクセスしやすくなっています。で、これら生きがいアップデートはフィードバックを得て、今後さらに改善していくとのことです。で、戦国ダイナスティの早期アクセス開始日は2023年8月10日で、今まで 72% に好評、3000件ほどでした。不具合が原因で評価はそこまで振るっていませんでした。しかし最近のレビューでは非常に好評になっており、今回の更新が評価されているのでしょう。で、価格は現在 30% 割引の2519円という、日本が舞台のゲームが好きな方にはとても手が伸ばしやすい価格になっています。というわけで、一体どんなゲームシステムなのか、序盤4時間ほど実際にプレイしました。はじめは街作り中心で、戦闘は後半になりますが、その様子をギュッとまとめたので、どうぞご覧ください。では始めていきましょうか。ニューゲーム。ゲームモードがいくつかありますね。ノーマルでいいのかな。クリエイティブは建築中心とかで遊べるんですかね。素材なしとかで。とりあえずノーマル。さあ始まりました。おお、これが私か。新しい目標、旅の仲間を見つける。おお、いいね。まずはいろいろ付近を探索してみるか。グラフィックスとても綺麗だけど、一人称視点もあんのこのゲーム。何キーで変えられるんだろうね。お、取れるぞ。サバイバルの基本、資源を採取することである。食べ物も取れますと。ハンドクラフト。とりあえず拾ったら、どんどん作れんのかな。よし。拾いまくろう。まずは石だ。石を拾って。なんかアンロックされましたね。ライトクリックで、いきなり作れるんだ。じゃあ、石をの。枝が足りませんね。まだ作れないんだ。枝はどこに落ちてんだ。これは取れない。シフトでダッシュかな。スタミナがあるようだね。画面左下、黄色いゲージかな。スペースでジャンプ、あまり止めませんね。これ取れる。長押しだね。これ溜まったんじゃないかな。石斧。さあ作って、石斧装備。装備するとちょっとカメラが寄りましたね。あ、いい、押しっぱなしで地面に落ちてる石取れるかな。取れますね。
じゃあ次は鶴橋。鶴橋を使った採掘、いろいろ石が掘れますと。他にはこのナイフは動物の皮を剥げる。武器は今のところ武器はこれかな。槍ね。仮、しゃがんで、しゃがみもあるんだね。槍か弓を作るのかな、はじめは。 T で6ターゲット、コントロールでどっちかな。さあそして高度な戦闘、防御と体幹、赤炉みたいになってきたね。インベントリー、これで設定できそうだね。鶴橋を2に設定、ナイフを3に設定する。魚とか持ってんな。あ、松明を持ってますね。クイックスロット、これは松明。ナイフでなんかこれが切れないの、無理っぽいな。あ、ナイフを持った状態でコントロールどっちできますね。でどっかにいるっぽいんだけど、人がどこだ、あれか。どうした、あ、倒れてる。しっかりするんだ。まずは火を起こす。道具が必要だ。小枝を集める。斧に木槌を作る。木槌を作るには、これを作るには丸太が必要であるか。丸太、木を切ってみようかな。石斧でね。画面右下の白いゲージ、それが小モードですかね。おお、切れるし、さらにここから切れんのかな。切れそうだね。こういう小さな木も切れるんだ。あ、一瞬で切れた。うん、これはバルヘイム的だね。しかし一瞬で切れるね。 2,3 回切ればなくなってくれる。これは楽ちんだね。薪を集めてるけど、あ、これで丸太の状態なんだ。掘ってみようか。カコーンと。より優れたツルハシが必要。まだ掘れないらしい。ごぼう、これ食べ物かな。すごいな、何でも拾える。スキルツリーどれだ。レジェンド、これかな。私はレジェンドになるんだ。しかしまだなんかどれも取れなそうだね。これが地図である。世界はどれくらい広いんでしょうね。こんなのがあるけど、これ何かな。まずはメニューを開く。焚き火はどれだ。焚き火、焚き火、基本かな。ありますね、焚き火。おお、よくある焚き火だね。で、資源を加えるにはどうしたらいいんだ。ん、お、ああ、なるほど、いっぱいクリックするんだ。で 100% になったら作りましたね。これで調理する。先ほど入手したごぼうの料理が作れるのか。うまそうだな、ヘルシーなおやつ。あと魚も調理できる。さあ魚焼く。このゲームはどうだ、食べ物腐るのかな。一気にどんぐらい作れるんですか。まとめて作れないの。さらにクラフト、あ、これだ。よし、調理中は動けないようだね。まあそのうち町の人とかに自動で作ってもらえるのかな。ごぼうが完成した。ごぼう食べるとどうなるんだ。食料の獲得、一個食べてみようか。食べたらちょっとゲージ増えましたね。あと鮮度あるね。新鮮な時間、腐ってしまうんだそのうち。次のクエストは最寄りの村に行く。村があるのか。これでなんか取れんの。1ポイント、エビスの恩恵、敵の死体からより多くの戦利品を入手できる。よし、これだ。さあこれが槍ですね。ダークソウル系になったという戦闘、楽しんでいきましょう。おお、はい、声がいいね。でこれは投げ槍にもできるんだ。あれは鹿か。よし、お、軌道もありますね。はい、あ、決まった。刺さったけど、あ、ダメだ。あー、槍を返せ。槍を刺したままどっか行ってしまった。これ卵かな。カラスの巣、カラスの卵を食べれるのか。で、レフトオルトで受け流し？パリー？なんかディフェンスできそうだね。受けに受け流しか。タイミングよくパリーができそうだ。あとはどっち？とりあえず、画面中央にね、コンパスがありますが、ハテナマークがありますね。そっちになんかあんのかな？なんか神社を発見した。地蔵神社。この上にあるっぽいよ、神社が。誰かいないか。頼もう。神社とご利益、お供え物するとよいと。じゃあ、あれ、菊の花が必要。で、ムービーが始まりましたね。なんかレベルに到達した。ポイントもらったようだな。僧の道？これか？ああ、これ、いっぱいあるんだ、こんな感じでね。で、僧の道をどれかアンロックできる。職人見習い。僧が職人なの。
武士見習い。とりあえず戦闘中心で行ってみよう。武士見習い。そして職人。これもなんか取れますね。1ポイント。木こり、建設者、工夫。どれがいいんだ。まあ基本的な。まずは木こりかな。あ、誰がいる。村人か。第一村人発見者。武器商人がいるぞ、こんなところに。中国からの品物。輸入してるのか、中国から。ダイナスティーレベルを5まで上げる。そうすることで、なんか取引できんのかな。こいつを攻撃してなんか奪うとかできるんですかね。いらないものは売れんのかな。卵。これ売ってみようか。13個。やった。お金にしましたね。待てよ、意外とマップを見るとね、村の位置が表示されてるとか。そんなことないか。今んとこ書かれてませんね。さっきの地蔵がここだ。この初めの探索が一番面白いよね。どこに何があるかわからない。そして見つけた時の感動。あそこに家がある。発見した。助けを求める。助けてくれー。うわー。なんか許可が必要である。誰かを倒せみたいに言われんのかな、これ。村について。まず金を作るんですかね。ファストトラベルにはできると。最初の集落はどこでも作れる。この場所に作る必要はないの。あー、これ。廃村だね、よく見るとね。村の建造物。これだね。材料は足りてる？足りてるっぽいな。よいしょ。長押しで、どんどん建てる。あ、ちゃんと近づく必要あるのかな。うん、狙う必要ありますね。よし。あれ？資源がなくなった。何が足りないんだ？丸太が足りない。ここら辺の木はどうだ？斧で。枝は集まるけど、丸太は集まらないかな。とりあえず解体は可能だね。濃いのは、斧で解体。資源加える。やったー。村人について定住。村人がどんどん作ってくれんのか。まずは寝床を用意する必要がある。生活の面倒を見る必要がある。代わりに仕事をしてくれるんですかね。倉庫に保管されてる食べ物、飲み物。それを消費すると、村人は生産できると。よし。新しい村を発見。小さな家を建てる。いろいろ暗録されたね。家を建てるには？待て、レベル上がりましたね。まずポイント割り振ろう。腕利きの建設者。これ取るか？とりあえずまんべんなく取っときましょうか。建物、これかな？住居。小さな家。建物。ここでいいかな。で、こっから材料が必要になるんだろうね。何が足りない？また丸太か。何かと丸太が足りませんね。そう、こちらですね。丸太をたっぷり集めてきました。いいぞ。どんどんできていく。ああ、一瞬だ。うわあ。立てろ立てろ。なんか足りてない？さらに加えていく。ここに枝を加えるんだ。ああ。部分ごとにこうやって作っていくんだね。ちょっと暗くて見にくいけど。さあ、壁ができたけど、次屋根か。屋根はこれでいいのかな。草に枝を使ってますね。丸太も使ってるか。もうちょいか。おお、やったー。さらに家具、いろりを作る。完成。明かりつきましたね。ござ。これ楽ちんだね。家具もね、材料持っていれば同時に作ってくれる。自分で配置する必要がない。すごい便利だ。誤差ができた。やったー。設備が完成。人を受け入れるには、まずここ自分で寝れるんだ。ちょっと朝まで寝たいね。今何時なの？午前に目が覚める。これだな。これクエストでしょうね。クエストマーク。あと誰が来てるよ。これ仲間かな。避難民。よし。仲間になってくれ。名前が読めないけど。難しい感じだな、これ。誰も日本人書けないでしょ、こんな難しいの。俺たちと一緒に暮らさないか。新しい定住者が必要なんだ。やったー。あれ？家を運ぶ？また作る必要あるのかな、これ。もっと作る必要がある可能性ありますね。とりあえず仕事受けよう。家が完成した。次は地元民を助ける？三人人がいて話しに行けと。ダイナスティ、村人、家の割り当て。
寝床の割り当ても可能だね。これで OK かな？ござを割り当てた。現状仕事がない。仕事を割り当てる。仕事場が必要である。まずは妻子かな、じゃあ。こっちから行けるかな？お！ちゃんと段差登れますね。モーション取って。パルクール的要素が用意されている。あれ？人がいる。敵ではないらしいな。避難民。一緒に暮らさないか。よし。仲間にした。あと、獣の声がするんだよな。あれか、狼みたいなやつ。あいつ襲ってくんのかな？今の仲間はこの人だね。家を割り当てる。こちらに、割り当て完了。こうやって旅して、仲間を見つけるってのは面白いですね。あれ、犬がいるぞ。大丈夫か？仲間になってくれないか？あ、敵だ！敵だ！敵だ！うわぁ！押されてる！こだろ！こだろ！横も！おら！こだろ！こいつ強い！です！あぁ！やられた。お金持っていたの。狼強かったようだね。武士の道。速攻。攻撃能力上げられますね。まだ戦闘は全然だけど。それよりも、建物、生産施設、どれにするか。まずは採取小屋。これを作ろう。丸太はそこそこありますが、採取小屋はそれなりにでかいんだね。さあ、これで、ついにできるかな？仕事、採取小屋、レシピ、何を集めさせるか。これで設定できるのかな？石を集める。枝を集める。あと食べ物、卵、ごぼうも集める。労働者を割り当てる。一番上から。これ一人分の仕事ですか？ごぼうを20、卵を5。それ以外を適当に集める。これ100だね。これでいいの？採取小屋一つにつき、一人の村人は割り当てられるんですかね？これは材料は倉庫に入れておけば使ってくれるんですかね。ちょっと軒並み放り込んでみようかな。あー、丸太。多分使ってくれてますね。倉庫に入れておいたもの。これは便利だね。とりあえず溜まったらもう何でもいいからね。倉庫に放り込む。それで OK だ。さあ、会話完了して。般若仮面もらいましたね。般若仮面。これ装備できるの？防具。体幹がついてますね。装備できた。どんどん防具が揃っていって、敵と戦えるようになるのかな。鬼の姿になりましたね。私も。カメラ視点切り替え V かな。あ、これで一人称になるんだ。狭い場所は、これで動くのもいいかもしれませんね。あ、あれ敵じゃないの？なんかそれっぽいね。ついに来たか？ダーク組織戦闘。先制攻撃してみる。あ、敵っぽいな、これ。見た目からして。あ、なんだ、なんだ？動いてる。あー、来た、来た。あー！よし、勝負だ。勝ってこい。ほっ。ほら。あ、やれやれやれ。意外とやれる。始まった。ダークソウル。あ、だだだ。どっちだ？あー、くじ、これ。場所悪いな、これ。どう見ても。あ、狼来た。狼。あー、なんだ、狼。こっち来んのか、お前。やめろやめろ。やめろ、お前。来たぞ、お前ら。一緒に攻撃してくんなって。えぇ、ああ、死ぬ死ぬ、わおー、あれ、イノシシか。こいつやばそうだな。受け流せ。あ、待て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 、うわー、受け流しどころではなかった。来た、一体だけ来た。あ、ロックターゲットできた。人間相手ならば、ロックターゲットできるんだ。よし、かい。あ、よし。受け流せ。どっち？ああ、ああ、攻撃素早い。受け流していきません。全然。よし。ああ、はい。はい。うわあ、攻撃したもの勝ちじゃないか、これ。うん、そうだね。ああ、ああ、ああ、倒した。やった。お宝奪える。おお、装備品だ。やった。全部奪おう。まさかの、ハクスラゲーのように遊べる。装備を奪う。
防具、体幹。こっちはいいね。盗賊の服。あと、小手だね。まだまだ手が来た。まだまだまだ、まだまだ。お前、あーもうやめろ。あー、お、熊だ。他にもいるけど。おいぞ。後ろから。ケツからやれば、一歩的にやれる感じがする。経験値入ってんのかな。よし、いいぞ。あー、あ、いや、壊れたが、オッケー。皮剥ぐ。一気にポイント、2レベル分上がりましたね。槍はたくさん作っといた方がいいな、これな。ファストトラベル。これどこにでも作れんのかな、これ。旅人の休憩所。どうなんだろうね。ちょっとアンロックしてみようか。これか。鉄鉱石が必要だ。鉄鉱石は現状掘れないな。鉄のツルハシが必要なんじゃないかな。よっ。はっ。よし。あったあった。とりあえず切ったもん勝ちだ。以前の戦いではね、受け流しよりも。かわしが切る。こいつ強いぞ。あ、でも、受け流しで。ちょっと弾き能力が上がってる感じがする。で、体幹ずらし今。敵がダウンしましたね。ほっ。結構連続攻撃してくるからな。そこをつく感じか。ほっ。二段攻撃。うん。こいつは二段だ。いやーでも来るな、また次は。しかしやれる。ああ、スタミナない、スタミナ。ピンチ。スタミナ隠しよう。離れて。あと一発だ。やったー。まだ勝ちましたね。危ない、近くに。イノシがいる。はい、グバイ。あ、全回収。危ない、危ない。よしよし、回収した。ああ、またやられるかもしれない。イノシに。攻撃してきたら、ああ、イノシシ強い。相変わらず強すぎる。さあ本日はここまでですね。こちら今回のアップデートでとても面白くなっているので、気になる方はぜひ購入して遊んでみてください。ではまた次の動画でお会いしましょう。